お兄さん、あなた見ない顔ね。新入りなの？ええ、派遣できた難波って言います。あら、そう。お医者さんなの。偉いわね。いや、介護の助手だよ。派遣できたんだよ。まあ、弁護士さん？頑張ったのね。ところで、おばあちゃん。この施設に向田さんって人が入居してるはずなんだけど、わかるかい？あの一人娘のいるおじいさんなんだが。そういえば朝ごはんはまだかしらね。もうとっくに昼過ぎてるで。あ、ここで結構よ。どうもね、おまわりさん。そっちは何かわかったか？いや、今のとこ菜の葉の親父らしき人間は見当たらねえ。それにしてもとも悪徳施設には見えねえんだよな。介護士の数だって足りてるし、医療機器だって最新のもんだ。警備の方もだ。セキュリティから巡回までしっかり金をかけてるぜ。こら新人、何度言ったらわかるんだい。便器に自分の顔が映るまで磨き込むんだよ。ほら次に行くよ。ちんたらしてたら終わんないよ。なんで俺だけ便所掃除なんだよ。仕方ねえだろ、お前に勤まる外注業者が他になかったんだから。で、親父さんは見つかったのか？いや、どこにもいねえ。春日の方は？朝から便器しか見てねえよ。あのおばちゃんが厳しくてサボることもできねえ。もしかしたら親父さんはマジでエクセレントルームに入居してんのかもな。例のバカ高いビップルームか？エクセレントはありえねえよ。聞いたとこによると、あそこに入るには厳しい審査があるって話だ。契約希望者は何度も施設側と面接を重ねるんだとよ。面接？詳しくは知らねえが、家柄や社会的地位を審査するんだろう。入居してんのは財界の大物や引退した資産家とかだって噂だ。たとえ金があったところで菜の葉じゃ審査は通らねえだろうな。お前らエクセレントルームは確認してねえのか？確認したくてもできねえんだよ。エクセレントの入居者は完全にプライバシーが守られていて、介護から警備まで全て正社員が担当してるんだ。エクセレントルームはどこにあるんだ？最上階だ。だけど社員が持ってるカードキーがなきゃ入れねえ。確かめようがねえよ。こら新人、油売ってないでとっとと行くよ。はい、今行きます。お疲れさん。トイレ掃除だけで丸一日かかるなんて驚いただろう。
すげえ数のトイレっすね。そりゃこれだけの大きな施設だからね。ま、明日からはもう少しペースアップしておくれよ。まだ最上階が残ってるみたいですけど。ああ、7階はエクセレントルームって言ってね、私ら外注業者は立ち入り禁止なのさ。さっきの便所に忘れ物しちゃいました。取りに行っていいですか？何やってんだい、おっちょこちょいだね。先に降りててください。俺後から追いかけますんで。仕方ないね、さっさとするんだよ。怖がらなくても大丈夫だよ、おばあちゃん。それじゃ、おやすみなさい。おう。ああ。待った。なんだって？え？いや。
おい。いや。ああ、残り300万。もしも10日後に結婚します。お、そうか。そうだ。わかった。なあ、うん、してんのかつけよ。絶対にしやがれ。
っておき。ほら来いよ。見せろよ。よいしょ。よし。足立さんの行きつけの店ってのはここか？ええ。なんだ、おめえか。愛想ねえな。そんなんだからいつも閑古鳥が鳴いてんだよ。趣味でやってんだ。客なんて来ないくらいがちょうどいい。よく言うぜ。足立さん、いらっしゃい。よ、いろはちゃん。その人たちは？俺の連れだ。春日に難波。どうも。足立さんが誰かを連れてここに来るなんて珍しいね。っていうか、初めてじゃない？まあそう言われてみりゃそうかもな。よっぽど気に入ってんだね、その人たちが。ちげえよ、こんなむさ苦しい連中気に入るわけねえだろうが。照れちゃって可愛い足立さん。たく調子狂うぜ。そんなことよりマスター、一つ頼みがあってよ。どうせツケで飲ませてくれとか言うんだろ。よくわかってるじゃねえか。頼むよ。こちらにもこれから先ここに金落とさせるようにするからさ。な。まったく、本当に元刑事かよ。しょうがねえな。サンキューマスター。よっしゃ、飲もうぜお前ら。なんだよ、難波のやつ、この程度の酒でもう寝ちまうなんてよ。疲れてんだろ。仕方ねえさ、今日はいろいろあったからな。明日は今日以上に忙しくなりそうだがな。ただなんだかお前らと一緒ならうまくやれる気がしてんだよ俺。へえ、嬉しいこと言ってくれるじゃねえか。足立さん、もう酔ってんのか？これ式の酒じゃまだ酔わねえよ。足立さんは酔ってんのよ。久々に芽生えた熱い友情にね。いろはちゃん、何言ってんだよ。ったく、茶化すなよな。そういえばちゃんと自己紹介してなかったね。私は柳いろは、この店のお手伝いをしてるの。改めてよろしくね。いろはちゃんか。春日一番だ、よろしくね。手伝いって接客か？そう、私の仕事は2つ。1つは
飲食のオーダーを取ること。だから飲み食いしたいときは私に声かけてね。そしてもう一つはお客さんと話すこと。私実は少し前に他の店でホステスやってて、聞き上手のイロハって有名だったの。だから私に何でも話してね。ああでも話すって言っても何を話せばいいんだ。俺そういう店あんま行かねえから疎くてよ。何でもいいのよ。例えば足立さんとこんなくだらない話をしたよとかね。そんなんでいいのか。もちろん。春日さんが友達とどんな話をしてるのか私すっごい興味あるもん。だから遠慮なくいろいろ話しかけてね。そういやよ、お前の背中は大層な入れ墨が。お、ああ、へよ、足立さん。何飲んでるんだ。そいつは聞くんじゃねえよ。ん、足立さん、それカップ酒。シッ、声がでけえよ。マスターに聞こえるだろう。勝手に持ち込んで飲んでるのか。ああ、コンビニで買ったやつだよ。こんな洒落たバーで酔うまで飲んだら高くつくだろう。お前だって財布が寂しけりゃ同じことするさ。確かに俺も持ち込むかもしれねえけど、飲むなら堂々と飲むぜ。んなことしたらマスターにバレるだろう。酒はこそこそ飲んだってうまくねえさ。バレたらその時よ。お前のそのメンタル羨ましいぜ。お褒めの言葉をいただいたから俺に一杯おごるよ。おお、サンキュー。しかし定年直前で警察を懲戒免職なんてたまらないな。なに、警視総監の堀の内に盾ついてクビになるなら本望だよ。あいつに目をつぶって警察を続けるよりずっとな。確か足立さんと堀の内の因縁が生まれたのは20年前の事件だったな。ああ、老夫婦が殺された強盗殺人事件だ。俺たち捜査本部は近所に住む久住って男を逮捕した。久住には空き巣の前科があったし、アリバイもあやふやだったからな。だけど久住はシロだった。ああ、きっかけは久住の息子だった。息子？くすみには妻子がいてな。一人息子の高志は当時5歳。その高志が犯行時刻にお父さんと散歩に行っていたって証言したんだ。だが親族ってのは容疑者に有利な証言、つまり嘘を言う可能性がある。だから捜査本部は高志の証言を無視することで一致したんだ。俺もその決断に反対はしなかったが、どうしても高志の証言が気になってな。くすみの逮捕後も俺は単独で聞き込みを続けたんだ。するとタバコ屋の主人が犯行時刻に散歩するくすみと高志を見ていた。高志の証言は正しかったんだよ。すぐに捜査本部にそのことを伝え、くすみの釈放を要請したが、堀之内がそれを握りつぶした。確か堀之内は当時の神奈川県警のトップだったな。ああ、警視庁への栄転が内定していた堀之内にとって誤認逮捕という失態はあってはならないことだ。だから堀之内は冤罪と分かっていながら久住を無所送りにした。結果久住は獄中で自殺だ。堀之内は他人の命まで犠牲にしてキャリアを掴んだってわけか。足立さんが堀之内に執着する気も分かるな。だけど久住の命を奪った原因の半分は俺にある。高志の証言を俺がすぐに信じていれば誤認逮捕を止められたはずだ。足立さん一人の責任じゃないさ。捜査本部の全員で決めたことなんだ。だが高志の事情聴取をしたのはこの俺だ。
今でもあの子の顔が頭から離れねえ。足立さんはその後くすみの冤罪をマスコミにリークしようとしたんだろう。それってもしかして隆くんへの罪滅ぼしって思いもあるんじゃないのか。春日のくせに察しがいいな。確かにそういう思いもあったさ。だが結果はリークも失敗して俺は免許センターを送り、何一つなせないままこの手たらくだ。悲観するなよ足立さん。すまねえな、暗い話になっちまって。気にすんなって。バカ話をするだけが仲間じゃないだろ。いいこと言うじゃねえか、春日のくせに。春日のくせにってのは余計だろ。まあお前みたいな仲間が警察時代にいたら俺の人生も変わってたのかもな。俺みたいな警察官がいたら日本は終わりだよ。それもそうか。そこで同意するか。まあもう一杯飲もうぜ、お前のおごりでな。仕方ねえな、もう。マスター注文いいかい。さてそろそろ帰るか。もう帰っちゃうの。悪いなイロハちゃん、俺たち明日いろいろ忙しいんだよ。おいナンバ、いつまで寝てんだよ、帰るぞ。でも本当にこの店気に入りました。また使わせてもらいます。おう、どうせろくに客も来ねえ店だ、遠慮せず来てくれ。あとあいつをよろしくな。ね？あいつがあんなに楽しそうに男と飲んでるのを見たのは本当に久しぶりだ。よほどおめえらのことを気に入ってるんじゃねえか。そうなのかな。ああ俺が言うんだから間違いねえ。あいつはろくでなしだが悪いやつじゃねえ。これからも仲良くしてやってくれ。ねえ、もちろん。おい春日、何話してんだ、行くぞ。おう、すまんすまん。じゃあマスター、また。毎度あり。待てよ。行けってんじゃねえぞ。仲間勝ち悪そこやってやるぜ。
俺の番ね。なめんなよ。ザコ。おいオラ。ほら来いよ。あばよ。そう。してみろ。やってみろ。やってみろ。もうダメ。倒せないぞ。え。逃げるなら今のうちだぞ。分かった。あったまくるな。じゃあ。行くぞ。ちょっとしんどいな。ほら。決めるぜ。なめんな。もうどうせよ。かかってこれ。行くぞ。問題なしだ。どうする。あるやんのか。逃げるのは今のうちだぞ。これだ。なんだよ。ほら来いよ。これ俺の番だな。こいつを使え。ありがとう。あー死んだ。ほら来いよ。ほら俺の番かよ。これだ。
やるぞ。とっておきだ。浅野、おい来た。行くぜ。なあ、行くぜ。これで。ん？ほら、どうしたどうした。ほら来いよ。はい、こっち集合。やん、見てろよ。じゃあ来いやがれ。うっつい。あっついって来いよ。して見せてやるよ。危ねえな。とっておき。また強くなっちまったか。腰が張るぜ。次に行くよ、新人。昨日よりペースが落ちてるじゃないか。はいはい。だあ、すんません。大丈夫ですか。危ねえだろ、清掃係。
ああ、理事長。例の女の父親ですが、向田達郎で間違いありませんね。わかりました。では、今から執行します。ああ、大丈夫です。しっかり麻酔で寝てますから。さあ、行きますよ。多くの人が最後は眠るように生きたいと願うものです。理想の最後を迎えられるあなたは幸せな人間です。待て！なんだお前ら、どうやってここに。間違いに、菜の葉の父ちゃんだ。大丈夫か？すぐこっから出してやるぞ。くせえ、随分と早いお出ましだな。お前ら、ここで何をしている？外注業者は入れないはずだろう。お前らだって俺と同じ制服を着た警備員じゃねえか。俺たちはお前らとは違うんだ。だろうな。普通の警備員なら介護施設でそんなもん握っちゃいねえからな。制服の下はびっしり入れ墨が入ってんじゃねえのか。清流会の組員さんよ。いろいろ調べてるようだな。ああ、全部お見通しだ。お前ら清流会がこの部屋で何をしてんのかもな。だったら話は早い。てめえら3人もここに寝てる人間同様ぶっ殺すだけだ。逃げられると思うなよ。ピンチってことか。俺の番ね。見てろよ。ほら来いよ。ちゃんを連れてずらかろうぜ。おい、お前が撃とうとした薬は何だ。うんこ、か
リウムだ。なんてこったよ。どういう薬なんだ。海外じゃ安楽死や死刑に使われる薬だ。それじゃ親父さんはこの医者に殺されかけてたのか。あのばあさんもこの手口で殺されたのか。間一髪だったな。安心するのはまだ早いぜ。こいつ喫茶店の。何者なんだ。直接聞いてみよう。向こうも俺たちに会いに来たみてえだしよ。どこの馬の骨か知らねえが、とんでもねえことをしてくれたなお前ら。何者だお前。この施設の理事長だ。と言ってもお前らには正体がバレちまってるか。清流会の人間だな。そうだ、竜と睦巳会の戸塚だ。清流会ってのは近江にも取り込まれず気合の入った組だと思ってたのによ。年寄り殺して金を稼ぐようなしのぎしてるとはな。おめえらに仁義や任侠はねえのか。世間様がやりたくねえ仕事を請け負うのが清流会の使命だ。知った口を聞くんじゃねえ。やりたくねえ仕事ってのが老人殺しか。ふざけんな。今すぐここの老人を全員解放しろ。じゃなきゃここの悪事を全部世間にばらすぞ。好きにそりゃいいさ。ただしお前らがここから出るときは人間の形をしてねえ。薬品でドロドロに溶かして下水と一緒に流してやるぜ。覚悟しろや。負けねえぞ。俺の番だな。おいおい、やってやらないよ。なんだ。来いよ。どうした。やってやるぞ。やってみろ。ほら来い。やってやるよ。ほらほら。やめんな。逃げるなら今のうちだぞ。なんだ。これで。来いよ。どうした。やってみろ。ほら来いよ。やってやるぞ。ほら来い。やってやる。ほら来いよ。おい来た。なめんなよ。ザコがとっておき。バッチリしてみろ。してみろ。逃げるなら今のうちだ。うれもんな。やめんなよ。ほらやるぜ。やってやるぞ。
てこいや。なんだってめえ、くらえ、頭きさせ。なんだってめえ、逃げるなら今。おい、来た。ザコが取っておき。ほら来いよ。ほら来い。ザコがいいな。どうするかね。ほらほら、やってやろう。俺の番ね。なんだってね。おい、どうした？頭きた。やめんな。ほら、俺の番か。なんだってね。行くぜ。これで。おい、来た。ザコが。問題なしだ。俺の番だな。やめろ。どうするかね。100万年早いんだ。よっしゃ。まだ成長できるとはな。くそ。お前ら一体何者だ。おい、エクセレントの老人を今すぐ解放しろ。そいつはできねえ相談だ。だったら俺たちの手で解放するまでだ。おい、開かねえぞ。緊急用のコードに切り替えた。どうあがこうが明日までその扉は開かねえ。なんだって？無理だ。諦めることだな。どうしても諦めないのなら警察に電話するぞ。健全な介護施設が暴行に器物破損の被害に遭って困ってるとな。極道が警察にチクんのか。あんたクズだな。なんとでもいい。パクられたらお前の負けだ。さっさと諦めて出て行け。じゃあ俺もチクっちゃおっかな。何？おい一番、誰にチクんだ。清流会の会長だ。まず本部に乗り込む。そんで明日の朝一番に老人を解放するよう会長に梨をつける。ふざけるな、やめとけ。これは俺の仕置きだ。会長は関係ねえだろ。やめろ、やめてくれ。その会長さんってのはよほど怖えのか。ああ、じゃお前も俺と一緒に行った方がいいと思うぜ。はあ、俺はお前が何と言おうが会長のところへ行く。でも俺一人で行ったらその怖え会長さんにてめえのあることないこと森に持ってチクっちゃうぜ。なっ、てめえだって清流会の看板でしのぎしてんだろうが。極道の端くれならこうなった以上腹くくれ。じゃあ行こっか。なあ、
わかった。